京成津田沼駅前の踏切は開かずの踏切です。いつも車はこんな状態で並んでいます。そして開くと間もなく閉まるので、まあそうですね、2台ぐらい行ければいいかなっていう感じになってます。ほら、また閉まりました。こんな感じで、車が1、2台行くとまたすぐ踏切が閉まってしまいます。ここは京成津田沼駅前です。